はい、よろしくお願いします。お願いします。本日はですね、はい、練習メニューのご提案でございます。またですか？はい第何弾？また仕入れてきました。わかんない、もうめちゃくちゃやってる、はい、まあショット的なこともちょっと踏まえてやりたいなと思うんですけど、はい、ドロップショットがちょっとテーマです。はい、はい、ドロップショットがテーマ でまたこれ人数が多い時に半面の2列で、うん、ゲーム形式でやると、うん、まあ、盛り上がったりもすると思うんですけど、はい、半面のまず縦、縦、はい、はい、半面の縦 でこの間ほらボールを当てる、的を当てるっていうのは、はい、やりましたね。フレームになったら負けとか、うん、で今日は普通にまたラリーしてて、どっちかがドロップショットを打って、はい、サービスボックス内に、相手のサービスボックス内にスリーバウンドさせたら勝ち、取りに行かないです、はい、あえて。でそれをお互い交互にやって、先に4回それをできた方が勝ちっていう、はい、まあ、ドロップショット打って、うん、バウンドしてツーバンしてスリーバウンド目がサービスボックスが出ちゃったら負け、うん、負けというか、まあ、ポイントが入らないっていう、はい、そういうルールでやってみて、それを縦とクロス、はい、ストレートとクロスを両方やっていくので、まあ、縦とクロスでも距離感全く変わってくると思うし、はい、まあ、縦はシングルスベース、横はダブルスベースにもなってくると思うので、そこのタッチ系の感覚をやっていきます、はい、やっていきましょう、はい、よろしくお願いします。お願いします。はい、じゃあ、最初僕球出しします。はい、で佐藤コーチが最初にドロップ仕掛ける役でタイミングをお任せします。はい、で、まあ、サービスボックス内にこう、まあ、サービスボックスというか、まあ、サービスラインまでか、はい、まあ、アレコート入っても OK なんです。そこに3バウンド、はい、したら1点ゲットっていうのを交互にやっていきましょう。はい、はい、お願いします。お願いします。おっ、1、あ、これ残念、ワンバウンドしかしてませんでした。あれ、で今度は次僕の番です。さっとこっち玉出しでお願いします。完璧。1、2、3、オッケー、やった。これで僕1点ゲットです。これで4点取ったが勝ちで、はい、1人、サンキュー。1回、残念、おかしいな、はい、僕がまだ1、おかしいぞ、はい、完璧だね。1、2、3、4、5、6、7、7バウンドしたはい、僕2点です。あとこっち0 悲しい。来た、1、2、あー残念、うそ2回だけうそ、3番の目がちょっとボール2個超えちゃいましたよ。悔しい。1、2、3、よし、3点、僕リーチです。これ佐藤コーチがやっとかないと。いや、ほんとよ。お、来た、1、2、3回目が残念スリーバウンドって結構難しい、もっとバックスピンが必要です。よし、決めちゃおう。あ、ごめん、1、2、3、4、5、6、完敗。ちょっとバックスピンやっぱかけるのがコツですね、うん、下に入れてあげる、この間のこのキャッチする感じをやってあげるっていうのが大事ですね。なんか今までほらワンバウンドでここに落とすはやってるけど、はいはいはい、やっぱスリーバウンドでこの中に入れなきゃいけないっていうのはわからないですよね、やっぱどのぐらいで
どのぐらいの力加減かとか、これボレーでやっても同じぐらいの感覚でっていうのは結構僕はやるんですけど、うん、ちょっと佐藤コーチの感覚はいいんだけどバックスピン足んないかな。足りないですね。高さとバックスピンかければ、うん、高さ出してバックスピンかければ多分ね大丈夫。ちょっと本当にボール 2,3 個分なんで出てるのが、うん、次もう一回縦やりましょう。もう一回縦やる。佐藤コーチ一回も決まってないんでそんな悲しいこと言わないでください。もう一回やりましょうか、はい。あ、いい感じ。あ、これで入ったらね。これで入ったら今いいですね。ネットに届いとらん。はい。ああ、お互いに。でも結構これぐらい、本当ネットの上にポトンと落とすぐらいじゃないと、うん、多分ね、スリーバウンドしないんですよ。ギリギリ。はい。来た。お、戻れ。1、おいいねいいね、これ OK、 これ OK、 これでクリア OK。 よいしょ、1、あ出るかな、2、アウト。あ難しいこれ。よし、今度こそは1点ゲット。惜しい。悔しい。でもさっきよりはまだマシだ。そうだよ、だいぶ感覚良くなってきたね、うん、いやダメだ、ちょっと欲が出てる。そうね、おーいい感じだ。惜しいのがいっぱいあるでもこのぐらいの気持ちじゃないといけないってことだよね。そういうことです。ちょっとじゃあ長いんで決まった方が勝ちにしましょう。はい、よし決めよう。はい、完璧じゃないこれ。1、2、ダメか、入った、よっしゃOK。 という感じでストレートは、はい、本当にネット今ギリギリ。そうですね、本当白帯にこう、白帯にこう落とすぐらいの感触で多分ぴったしかなと思うので、うん、さっきからあとワンボールって感じだったんですけどね。これでもね、こういうの本当大事、うん、このフィーリング、うん、あとはタイミングも、うん、結構こう自分で決めとくといいですよね、うんうん、例えば相手がスピン打ってきて高めだったらやりやすいとか、うん、多分スライスで低いのは難しいんで、まあ、自分でやりやすい高さって多分あると思う、うん、それをこれやっとくと知っとくことができると思う。そうですね、うん、ちょっと斜めで今度やってみましょう。斜め、はい